カレーは皆さん食べられたんですかね。あ、今からですね。なんかすごいですね。カレーによるカレーなカレーライス。三段構えの。見た目もカレーだ。でもいいですよね。野球どんなになったんですかね。今日イタリアですね。どうなったんでしょうかね。なんかこの間奄美に来てたベイスターズの今永さんも投げてましたね。なんかこう見に行ったんですよ。はい、そうなんですか。大丈夫でしょうか。そしたら最後に7回裏で8対2。8対2。あ、どちらが8？日本が、すごいですね。よろしくお願いします。最後の曲で月と海岸。
ます。